植物ってね、やっぱり細々と観察していくのってすごく大事なので、一部の全部をね、植物観察スペシャルです、はい、どうもこんにちは、ハルキです。今日はね、超植物観察をしたいと思います。はい、新年のね、特別番組、新年のね、一発目じゃないや、二発目ぐらいな、植物観察スペシャルですね。そこを今日は一部ですね、一部の全部をね、動画にしてみたいと思います。はい、どうぞよろしくお願いいたします。はい、ってことでですね、こうやってね、ビカクラック、私2つか3つぐらい実はあるんですけれど、ビカクシダーを育てています。で、このラックね、結構使い勝手が良くて、これ隙間ワゴンってやつですね。キャスターが付いているので、まあいろんなところにね、持ち運びしやすいっていう特徴があるワゴンです。で、もう一つのは自分で改造してね、パテーションを改造してラックにしたやつですね。はい、で、これ去年網付けにしたピューちゃんですね。もともとの葉っぱ全部落としてしまって、キケバとかも出てしまったんですけど、それも落としてしまって、今なんとか順調な葉っぱ出てきましたね。はい、分岐もね、なかなか多くなってきたんで、復活の兆し出ております。網付けにしたことで、まあめちゃくちゃね、乾きは早いですね。ただ乾きが早いおかげで、メリハリは非常につけやすくなりました。なんですけど、やっぱり乾き早すぎると水やりするのはね、ちょっと大変ですね。はい、お次こちらお隣さん行きますと、私が持っているウィリンキですね。これも動画で板付けし直して、板スノコから作ったってやつですね。これ実はですね、水やりをした時にバケツにドボンしたら、胞子葉がね、折れたですね、折れた胞子葉、折れただけだったらよかったんですけど、成長点にそれの折れた先が突き刺さるという大事件がございまして、ちょっとね、ここら辺ちょっとぐしゃぐしゃになってしまったんで、奇形馬が連続したんですね。結果で、キケバはね、もう出た瞬間に切り取ったんで、次はなんとかね、復調してくれそうなんですけど、まあどうなるかわかんないですね。で、ウィリンキーも結局白いので、丁寧に剃らせて、綺麗な白さをね、今後も保っていければ良いかなと思っております。今はね、貯水葉のターンで、貯水葉、綺麗に旋回してるぜって思った瞬間に、ちょっとここ傷つけちゃいました。傷じゃないんですけど、取り込む剥がれちゃいましたね。こういうのがね、非常に残念。ここ、非常に残念ですね。はい、ほんとウィリンキーの貯水葉きれいに作れない、ダメだ。まあ、胞子葉もね、こんな感じで今胞子葉をつけてたり、たくさんねついてるんで、これも胞子巻いてるんですけど、欲しい方がいたらコメントください、なんか知らします。はいはい、よろしくお願いいたします。で、小株もね、これどんどん増えてきているので、ウィリンキーってやっぱね、その辺楽しいですよね。はい、お次こちらですね。これ波っていうビカクシダの名前で購入したビカクシダですね。貯水葉から見ていきますと、こんな感じでシシシシシっていう感じなんですよね。はい、で、これ胞子葉がですね、実はちょっと近づこう、胞子葉がですね、ここ今あるんですけど、これですね、この胞子葉すごい綺麗なんですよ。綺麗な胞子葉で、これね、私が持ってるペガサスと同じくらい胞子葉が薄いんですね。なのですごいね、優雅な、もう軽やかな感じがねあります。波っていうビカクシダだけあって、親株画像とかも見せてもらったんですけど、すごいね、うねり方がかっこよくて、結構大きくなるみたいなんですけど、大きく垂れ下がって胞子葉をつけるとチュインってなるみたいな、すっごいこれ楽しみなビカクシダですね。はい、絶対綺麗になるこの子って思ってます。はい、ちょっと下じゃなくて、お次こちら行きましょう。こちらはね、前回の動画にも出てきたスパーバムさんですね。いや、でかいですね。存在感半端じゃないですね。まあ、今年はね、もったね、綺麗に作り直したいと思ってます。結構ね、やっちゃった部分たくさんこの子にはあったので、作り直していきましょう。胞子葉じゃなくて貯水葉、どんどんでかいですね。うん、今んとこいい感じです。はい、で、下行きましょう。はい、これもね、以前植物観察っていうので出した、私が初めて買ったよ、このビカクシダってやつですね。普通にコウモリランっていう名前で売っているビカクシダになります。ズーム、コウモリランっていう子もね、ちゃんと育てるとめちゃくちゃ綺麗になるんですよね。胞子葉今こんな感じですね。もう綺麗ですよね。次の胞子葉もなかなか分岐していたりと、これですね、結構多分岐してますね。
切れ込みもなかなか深いので、胞子葉かっこいいんですよね、このビカクシダ。で、なんで今こんなに焼けちゃってんのっていうのは、単純に秋から直射日光に当ててるんですね。できる限りやっぱり強い光で締めて育ててあげると、表現もキュッとしてね、この子の新たな姿に変貌を遂げられるかなみたいな、そういう期待があるので、今ちょっとね焼け気味なんです。でもこの焼けを通り越して乗り越えていくと、また素晴らしい葉っぱ出してくれるんじゃないかと思いますね。まあやっぱりその限度はありますけど、ほどほどなところに調整していって葉っぱを作っていければいいのかなとは思います。はい、結構もうほんとねかっこいいんですよ。好きなんですよね、この子のこと。やっぱり私のお初美学ですからね。はい、裏、このラック裏の底面底があってちょっと見にくいんですけど、これよくわかんない鉢植え仕立てしたビカクシダですね。この人順調に育ってますけど、まあ予想通りな育ち方ですね。皆さん元気でございます。はい、ちょっとチョロ出しで、はい、行きましょう。続き、お次こちらですね。これはチャールズ・アルフォードさんですね。まあ、この子も動画出したばっかなんでそんな変わってないですね。貯水葉がまた出てきました。まあ、この子も今年どう作れるか楽しみなビカクシダですね。はい、下行きまして、この人、これはヒリーストームの胞子培養の、あ、この子も一発目の動画出しましたね。例の子になります、ストームの胞子培養で、こっちもストームの胞子培養で、でこれ微妙にね、葉っぱの作りがね、ちっちゃい株なんですけど違うんですよね。こっからどうなってくれるのかはもう楽しみですね。今年多分貯水葉、胞子葉がね、もう少し個性豊かになるんじゃないかなと期待しております。はい、下また行きますと、はい、下やってまいりました。この子はリパリスになりますね。ウィリンキー・リパリスでよく出てくる私の子なんですけど、まあ、この子の何が面白いって、まあ、胞子葉もね、こういうウィリンキーにしては、まあ、個性的な胞子葉で、今年ね胞子葉もついてるんですけど、貯水葉のこのもうなんだこれっていうね、彫刻家のような綺麗な貯水葉のうねり具合、まあ私がねこれケツからヒップドロップねかまさなければもっと綺麗な状態作れたんですけど、はい、この子はね今年こそねがっちり作っていきたいなっていうビカクシダ、ウィリンキーですね。はい、あんまり持ってる人がいないんで参考事例がないんですけど、自分なりに育てていければなと思っております。でこちらは普通のヒリーさんですね。ヒリーもいろいろ上の子とかなんとかヒリーっていうのはたくさんあるんですけど、ヒリーなんとかですね、たくさんあるんですけど、この子は普通のヒリーということで、2019年の世界ラン展でチャドチャックマーケットさんから買ったヒリーですね。これ面白くなるよっていうことをね、お姉ちゃん、おばちゃんみたいなお姉ちゃんからね言っていただいて購入したヒリーですね。ヒリーってなんかね、小株吹くときブワーって吹くイメージあるんですけど、この子なかなか吹かなくて、小株外していろんなね作り方してみたいなと思うんですけど、まだまだなんですよね。一株しか今まで吹いたことないな。はい、普通のヒリーさんってあんまりないんで大事に育てておりますね。はい、であちらさんはまあ普通のちっちゃいビーチーとかですね、よくあるビーチーを分けた子たちでございます。はい、はい、ということで今年一発目じゃないや、また間違えた、今年二発目の植物観察でございました。植物ってね、やっぱり細々と観察していくのってすごく大事なので、動画とかブログとか SNS とかで記録付けされてる方も多いですけど、そういうのってめちゃめちゃ大事なんですし、意外とそれがね人のためになったりするんですよね。はい、まあね、こうやってね今後年もやってまいりますので、どうぞよろしくお願いいたします。はい、ということでご視聴ありがとうございました。